はい、消防団歴18年消防設備士の私が月2回の消防団のポンプ点検に来ました。オイルの量、燃料の量、エンジン始動確認、各コックの確認、ポンプ庫の清掃、各付属部品の確認などなど、半日誌に日時、出席者、点検項目にチェックします。この前も山火事で出動しましたけど、そういう有事の際に地元を守れるようにちゃんと点検します。最後にバッテリーを充電して完了です。ナイス。